天狗へようこそようこそホストクラブ天狗へ,ここ,へここは変わり映えしない毎日に疲れたあなたを癒やす愛のオアシスさあ今宵も美しき天狗たちの言葉の翼に酔いしれていただきましょう 愛が欲しいあなたへ愛してるっていう気持ちは不思議だな本当に誰かを愛してしまうと素直に口にできなくなってしまうだから俺はお前の前では無口になっちまうんだどうしてでしょうあなたを見てると ドドキドキします僕初めてですこんなの気持ちが抑えきれないんですなぜそんなに臆病なのです私はあなたの心の扉を叩いているのにあなたはそれに応えてくれない 少し勇気を出してどこにも行くなお前はずっと俺のそばにおったらええねお前が欲しいお前のすべてを俺の色に染めてやりたいんださあ怖がらないで。 落ち込んだ時優しく癒されたいあなたへうんどうした暗い顔をして一人で悩んでないで俺に話してみないか俺ならきっとお前の力になってやれるだろうさあ僕の前では 無理に笑わなくてもいいんですよあなたの心の痛みは分かっていますから <laughs> ねっほら涙を拭いてあげますから顔を上げてつらいのですねその気持ちよくわかります私がそばについていますから 少しお休みくださいそして早くあなたの笑顔を見せてほしい我慢せんと泣いたらええねんもう思いっきりなでもって明日になったら笑ってみ気持ちを閉じ込めとったらいつまでたっても立ち直れへんで何を悲しんでる そんな傷、俺が塞いでやろう。何優しく慰めてほしいって <laughs> そんな保証はしてやれないけどな。落ち込んだ時叱られたいあなたへ。ほらほら、いつまで落ち込んでるんだそんなんじゃ、せっかくの美人が台無しだろ ううじじしてたって何にも変わらないぜしっかりしてくださいあなたがそんな顔をしていると僕まで悲しくなります僕が好きなのはいつも笑顔でいるあなたなんですよシャキッとしなさいメソメソしていては。 次に来るはずの幸せが逃げていきますよ。辛いこと、悲しいことは誰にでもあります。それを乗り越えて、みな成長していくのです。なんや、ちょっとや、そっとの失敗くらい。いつまでも気に病んでたらあかんで。明日は明日の風が吹くっちゅうてな。元気出しや。ふん、情けない。 そうやってうつむいていればなんとかなるとでも思っているのかつらいことがあるならその手でねじ伏せろ欲しいものがあるならその手で掴み取れそうしなければ何も変わらないよく覚えておくんだないかがでしたか今宵の宴それでは そろそろ閉店とさせていただきますホストクラブ天狗へのまたのご来店を心よりお待ちいたしております